ユグドラシルを復活させる方法。ユグドラシルを復活。ユグドラシルをユグ
グドラッシシュートライダーシュートライダーやったュ
やった、ユグドラシルが蘇ったぞ。これもユニコーンが力を貸してくれたおかげだね。本当になんと感謝すればよいのか。さて今度は私の番だな。では超古代都市トールへ行くとしようか。変わってしまった歴史は現代ではどうなるのでしょう。それはわからないよ。でも現代でも魔術が使えるようになっているはずだよね。だったらもう一度ダオスを倒せばいいんだ。そうですね。そうすればモリスンさんたちを救うことができますね。トールへ行ってしまえばしばらくは戻ってこれないだろう。その前にしたいことがあったら言ってもらいたい。ダオスをやっつけました。おめでとうパーティー。却下。なんでよ。僕たちはダオスに逃げられたんだぞ。ですから現代へ行って決着をつけなければならないのです。でもさ、この世界から追っ払ったんだしね、ちょっとぐらいならいいじゃん。何もないようだな。ではトールへ向かうとしよ無視するなんてひどい。う。よし、あとはトールへ行くだけだな。ねえ、そのトールまでどうやって行くの？そうか、トールは海の底にあるんだっけ。ともかくベネツィアから船を出してもらいましょう。トールの上まで行ければあとは私に任せてもらおう。